しきわらし、ちょうどいいところに来たの。今から身近に潜む危険生物の調査に行くところなんじゃが、一緒に行くか？危険生物？ちょっと怖そうだけど楽しそう。行く。よーし、それじゃあ早速出発じゃ。博士、でも危険生物なんてそんな身近にいるものなの？実はすぐ身近にたくさん潜んでいるんじゃぞ。ほれ、あそこを見るんじゃ。カエルさん。カエルさんは危険じゃないでしょ？あれはヒキガエル。池に住んでいてよく見かけるカエルなんじゃが、実は毒があるんじゃ。どこに毒があるの？身に危険が迫ると、耳の後ろや背中にあるイボから白い色の毒を出すんじゃ。皮膚にこの毒がつくと炎症を起こしてしまうぞ。助かる方法。むやみに捕まえたり触らないように気をつけるんじゃ。わかった。可愛くても捕まえずに見るだけにするね。あれ？なんか変な音しない？これはスズメバチの羽の音じゃ。あそこに飛んでる。そうじゃ、あれはオオスズメバチ。日本にいる最強に危険なハチじゃ。大きいものでは約4から5センチほどの大きさにもなる世界最大規模のハチなんじゃ。日本だけじゃなくって世界から見ても大きいハチなのね。大きい分毒の量も多く凶暴な性格をしておるからかなり危険じゃぞ。助かる方法。もしスズメバチに出会ってしまったら、静かに音を立てないように逃げよう。万が一刺されてしまったら、水で傷跡を毒を絞り出しながら流して、保冷剤などで冷やして病院に行くんじゃ。じゃ、気づかれないようにそーっと逃げるぞ。忍び足、忍び足。なんとか刺されずに済んだわい。博士、綺麗な椿のお花が咲いてるよ。わ、座敷わらし、ちょっと待つんじゃ。どうしたの？椿の葉っぱをよーく見るんじゃ。なにこれ、気持ち悪い。こやつは茶毒蛾の幼虫じゃ。茶毒蛾？茶毒蛾は椿やサザンカなどの葉っぱによくいる毛虫で、この毛を触ってしまうとかゆいブツブツができてしまうんじゃ。やだ。助かる方法。春から夏にかけて出てくるから、この時期の椿などの葉っぱの茂みには入らないように気をつけよう。かくれんぼしていて刺される子供がよくいるぞ。幼虫だけではなく、卵や成虫の蛾にも毒があるから触らないように注意じゃ。もし刺されてしまったら、なるべくかかないように気をつけ、よーく洗い流してから病院で見てもらおう。かわいいカタツムリ発見。さすがにカタツムリは危険生物じゃないよね。ちょっと待つんじゃ。まさかカタツムリも？そうじゃ。かわいい外見から子供に人気のカタツムリなんじゃが、実は危険生物の一つなんじゃぞ。何が危険なの？まさか毒？いや、カタツムリに毒はないんじゃが、怖い寄生虫がついていることがあるんじゃ。寄生虫って何？寄生虫は
体の中に入って住み着いてしまう怖い虫のことだ。やだ、気持ち悪い。基本的に触るだけなら大丈夫なんじゃが、傷があったり触った手を口に入れてしまったりすると、そこから寄生虫が体の中に入ってしまう危険性があるんじゃ。やだー。助かる方法。怪我のない手で少し触るだけなら基本的に大丈夫じゃ。触った後はしっかり石鹸で手を洗うように気をつけよう。オッケー。あれ？あそこにいる可愛くて丸いテントウムシみたいな虫は何？あれはマダニじゃ。マダニ？ダニの仲間なの？ダニといえば家の中にいるイメージじゃが、マダニは草原などに潜んでいて、動物や通りかかった人間に噛みつき血を吸うんじゃ。吸血鬼みたい。あのダニは丸く膨らんでいるから、何か動物の血を吸った後でお腹が膨れているんじゃな。全然可愛くない。助かる方法。草原に入るときはなるべく露出の少ない服で出かけ、虫除けなどをしっかりしていこう。もし噛みつかれたときはなるべく早く皮膚から取り、病院で見てもらおう。本当に身近に危険生物っているものなのね。そうじゃな。しかし正しい知識を持って対処すれば、そこまで恐れる必要はないぞ。何これ？キャー、ムカデ！ムカデは刺激したら噛まれるから、そーっとどけるんじゃ。そんなの無理！キャー！うわー！こうしてなんとか無事に家にたどり着いた妖怪博士と座敷わらしなのでした。みんなも危険生物を調査するときは十分注意してね。もし動画が面白かったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくね。